どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、福島空港キャッシュバックキャンペーンがですね11月1日から始まるということで、こちらの解説ねやっていきたいなと思います。ということで皆さんね、こちらの福島空港5000円キャッシュバックキャンペーン知っておりますかね。ツイッターとかですね結構話題になったんですけども、こちら福島空港をね利用するとですね5000円キャッシュバックということで、しかもですねこのキャンペーンですね、福島空港を利用すると、まあ、5000円もらえるキャンペーンなんですけども、このキャンペーンですね利用する人が対象ということで、こちら優勝でね福島空港を利用した方ももちろんもらえるわけなんですけども、利用する方っていう条件なので特典航空券で行かれた方もですね OK ということで、かなりお得っていう風になりますんで、福島空港ね利用される方、もしくは福島にね旅行を検討されている方はですね、ぜひね最後までご覧いただければなと思います。まずねキャンペーンの詳細なんですけども、公式サイトねこんな感じになっておりまして、可愛いですよね。で期間はですね2021年の11月の1日から2022年の1月10日までっていう風になります。でこちらのキャンペーンの特典がですね、福島空港1回利用するにつき5000円のキャッシュバックがもらえるっていった形になります。まあこちら5000円のキャッシュバックということで、まあ5000円がねもらえるキャンペーンっていう風になります。で条件なんですけども、キャンペーン期間中に福島空港発着の定期便もしくは期間限定便を利用された方っていう風になってるんですよね。でですね、こちらのキャンペーンの注意事項なんですけども、こちらね福島空港をね利用していただければですね1回につき5000円がもらえるキャンペーンということで、かなりすごいですよね。11月1日からということで、こちら来週からね始まるキャンペーンなんですけども、こちらですね予算達成したらですね早期終了っていった形になるんですよね。ですので注意事項はね本当にこちらですかね。11月1日からねこちら開始になるわけなんですけども、こちら行ったらね5000円もらえて、また帰る時にですねこの福島空港を利用していただければ、まあ、5000円もらえるっていう風になりますんで、まあ、行って帰ってくるだけで1万円もらえるっていう感じなんですよね。もう聞いただけでもねかなりすごいですよね。ですねこれはね多分早期終了してしまうんじゃないかなっていうふうに思うんですよね。すごいですよね、行って帰ってきて1枚もらえるっていうのは。でもう一つね注意事項がありまして、このキャッシュバックはですね空港を利用した当日にですね専用のカウンターのみ対応っていうふうになりますんで、こちらもね注意しといていただきたいなと思います。後でもらおうみたいな、そういったことはねできないようになっておりまして、キャッシュバックのね受け取り方法も公式サイトにね記載があるわけなんですけども、ちょっと読み上げちゃいますね。出発便を利用する場合はご利用当日福島空港搭乗待合室内のキャッシュバック専用カウンターにて受取証に氏名を記入しキャッシュバックを受けてくださいっていう記載があります。で到着する場合ですね、ご利用当日福島空港手荷物受取所内のキャッシュバック専用カウンターにて受取証に氏名を記入しキャッシュバックを受けてくださいということで、こちらでのみですねこのキャッシュバックが受けられるっていう風になりますんで、このキャンペーンね利用される方はですねこちらね本当に気をつけていただきたいなと思います。こちらですね出発する便も到着する便も、まあ私ちょっとね福島空港行ったことないんでどんな感じかわかんないですけども、まあ搭乗待合室内であったり手荷物受け取り所内ということで、多分これね一回出ちゃうと多分入れないと思うんですよね。違うんですかね。私も利用したことがないので、利用したことある方ねちょっとコメントいただければなと思うんですけども、これねもし戻れない場所だったらね結構もったいないことになりますので、利用される方はですねこちらね本当に注意していただきたいなというふうに思います。いやこちらの福島空港5000円キャッシュバックキャンペーン、これ本当にすごいですよね。特典航空券で行って5000円もらって美味しいもの食べてみたいな、で帰りにまた出発する時に5000円もらって、まあ、お土産とか買ってとかね、まあそういったこともできますよね。いやね一人とかで行ったら本当に豪華な食事とかねいただけそうですよね。またねこのキャンペーンね現金でもらえるっぽいので、これもすごいですよね。かなりねびっくりなキャンペーンなんですけども、まあ福島空港ということで、私みたいにね羽田
メインの人からするとこの福島空港って直接行けないんですよね。でちょっとねこの点残念だなと思ってたんですけど、あの福島空港はね就航しているのでちょっとこれにね出しておきますけれども、新千歳だったり大阪伊丹、名古屋鹿児島島根和歌山熊本広島名古屋っていう感じで、この路線がですね直行便でね福島空港行けるわけなんですけども、まあ残念ながらね羽田空港は直接ね行くことができないっていった形になるんですよね。で行くことはできないんですけども、直接行けないってことは経由便になるということで、羽田空港からもね経由していけば行くことができるっていう風になっておりますんで、そう経由便といえばですねユナイテッド航空のマイレージプラスですね。こちらだとですね羽田空港からもこの福島空港ね行くことができるっていう風になっておりまして、私の方でね簡単に検索させていただきました。こんな感じでね検索トップが出てきまして、羽田9時発の、福島空港12時25分着ということで、こちらはですね羽田から大阪伊丹に飛んでそこから福島っていう感じですね。いやこちらね発見していただければ5500マイルプラス550円ということで行くことができるんですよね。この550円っていうのはですねちょっと前までねこちらなかったと思うんですけども、ユナイテッド航空のねマイレージプラスも PFC ですね徴収開始になりました。こちらは空港の旅客使用、空港の旅客使用料ということで、あの550円ね追加で入るようになりました。ですんで片道ね5500マイルプラス550円でね行くことができるって言った形になるんですよね。でこちら5500マイルと550円払ってですね福島空港着いたら5000円もらえてしまうっていう風になりますんで、いやこれ本当にすごいですよね。ユナイテッド航空のねマイレージプラスね保有されている方ですねかなりねお得に利用することができるのではないのかなというふうに思いますので、福島ね行く予定されている方、またね今回このキャンペーンありますんでちょっとね贅沢めに福島旅行ね検討されるっていうのもかなりいいのではないのかなと思います。ということで今回ですね福島空港キャッシュバックキャンペーンですね解説ねさせていただいたわけなんですけども、いや本当にこのキャンペーンね本当にすごいですよね。往復で5000円ぐらいだったらね、ああまだあれなのかななんて思うんですけども、行って5000円で帰りに5000円ってかなりすごくないですかね。往復で1万円もらえちゃうって本当に凄まじいキャンペーンだと思うんですけども、個人的にはですね早期終了すると思いますね。多分ね出ないと思うんですけども、今週の特旅マイルキャンペーンですよね。1週間前のね今札幌から福島だったかな出てるんですよね。4500マイルだったかなで出てるんですよね。はい、ということなんで、まあこちらねこのキャンペーンもね ANA の方も多分知ってると思いますので、多分出してこないと思うんですけども、特旅マイルでこの福島空港ね対象エリアに入ったら多分ねめちゃくちゃ皆さん行かれると思うんですよね。だって行って5000円帰ってきて5000円ですからね、かなりすごいですよね。まあこの特旅マイルに関しては今日ね10月25日っていう風になりますんで、明日路線発表されますんで、まあこれもちょっとね発表されたらね結構話題になるんじゃないかなっていう風に思うんですよね。まあお得にね福島空港利用されたい方はですねこの機会にね福島旅行ね組んでいただくっていうのもねかなりいいのではないのかなというふうに思いますので、ぜひね利用してみていただければなと思います。公式サイトね概要欄に載せておきますんで、そちらね参考にしてください。ということで今回の動画はねこんな感じで終わりたいなというふうに思います。この動画が役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやっておりますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マイルともホテル、ヒルトンホテルのことについてね、発信させていただいておりますので、チャンネル登録してない方はですね、ぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。ということで、今回ね、おまけ動画作らせていただきました。皆さんね、こちらのキャンペーン知ってますかね。小田原市がやってるわけなんですけども、小田原観光ウォレットプレミアム付きデジタル観光券ということで、こちらね5000円購入していただくと6500円利用できるプレミアム付きデジタル観光券っていう風になっておりまして、11月1日からですねこちら販売開始になるわけなんですけども、先着2万冊っていう風になっておりまして、5000円購入すると6500円で利用できてですね、それが1人4冊までね購入することができます。で利用期限がですね来年の2月28日までね
利用することができるっていう風になっておりまして、こちらね何がいいのかっていう話なんですけども、こちら小田原市がやっているキャンペーンで、小田原市内のね施設が対象になっているわけなんですけども、なんとヒルトン小田原がですねこちら対象施設に入ってるんですよね。ですのでヒルトン小田原ね利用予定の方はですね、ぜひねこちら購入してですねお得にね利用していただければなというふうに思います。宿泊費にもですねもちろん当てることもできますし、それ以外にもですねレストランとかもね対象施設に入っておりますので、ヒルトン小田原ね利用予定の方はですねぜひねチェックしてみていただければなと思います。こちらね誰でも購入することができて、誰でもね利用することができますのでかなりいいですよね。で購入自体もですね公式サイトからね概要欄に載せておきますけれども、することができるっていうふうになりますんで、どっか出向いてね購入するみたいな、そういった感じではありませんので、かなりねいいのではないのかなと思います。ということで今回の動画はねこんな感じで終わりたいなと思います。ご視聴ありがとうございました。